Everybody knows how you got. こんばんは、Everybody knows DJ の東雄一郎です。もう梅雨真っ盛りになってるけど、どうですか、調子は。っていう感じで、まずはね、呼びかけたい気持ちな感じなんですけどもね。知らない間にですね、このエブリバディノーズの番組の前の時間帯のね、タワーレコードのマッツの番組が終わってて、いつかね、このエブリバディノーズの選曲が似てるんでね、対決をしたいなんて言ってたら、知らない間にね、僕もほらそのオンエアの時間帯聞けないからさ、ちゃんとね、してない間にですね、いなくなってて、ちょっと寂しい限りなって感じなんですけども、まあでもこの番組はまだずっと続いていくかなっていうところで、安心してまあずっと聴いてるリスナーがいたらと思いますが、一応言っておきます。さて今週はですね、ゲストとかずっとね、こう豪華なゲストが続いてたんですけれども、今週は割と音楽をちゃんと聴かせつつ、話をしようかなっていう、久しぶりですね、2ヶ月ぶりぐらいじゃない、こうやって一人で、全く一人でやるっていうのは。まあそんなところで、なぜそれをやるかというと、先々週に、まあ後で詳しく話しますけども、韓国ソウルに行ってきたんで、まあそこでですね、少ないながら音源を仕入れてきて、まあそれをですね魚に、ちょっと現地情報などをですね、グルメとエステと、まあワールドカップ、まあそんなところ以外のですね話題のところで、まあグルメも入っちゃうけどさ、そういう韓国情報というかですね、生な話をしようかなと思ってます。それでは今夜も60分間駆け抜ける番組でトークハード。今週はですね、エブリバディノーズ、韓国ソウルに行ってきた私東雄一郎はですね、まあ、そこで、今回本当に金のない旅行だった、そこで手にしてきた音源をですね、魚に、まあこう最新情報とは言いません、情報は全く知りません。ただこれは番組でもかけられるなっていうのを、まあね、いわゆる向こうのタワーレコードでですね視聴してきまして、厳選3枚のオムニバス CD を買ってきまして、オムニバスは2枚と普通の CD1 枚と書きまして、それをかけつつ、これは日本のあれに似てるよねなんてちょっと茶化しながら、紹介しながら、まあ向こうであった出来事なんかお話ししようかなと思いますが、まあできればね、何回か今年やってる定点観測シリーズっていう形で向こうの街の音を拾いながら、向こうでその時思った瞬間の言葉でね残してくれればよかったんですが、ちょっとですね今回は、そうゆったりしたこう旅ではなかったんです。まあ、なぜかと言いますと、まあ、ずっとやってるポエトリーリーディング、を韓国ソウルにやりに行ったというのが、まあ、第一目的ですね。でそれなぜ思ったかというとですね、まあ、もう行ってきた後日談になるわけなんですが、4月の半ばぐらいに、まあ、何年かに一度、まあ、オリンピックと同じようにですね、アジアの隣接諸国とその昔の、ね、戦争の記述について侵略したっていうのを書いてないだとかね、従軍慰安婦っていうのを書いてないだとかね、そういう問題でこうごちょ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 こう国際問題になりますよね。まあ日本でもこう一部ニュースが伝わってくるわけなんですけども、まあただねそのニュースで伝わってきて、いつもはなんか流してて、まあでもせっかくこうもうなんていうの、俺らからするとね、まあ向こうは被害者なわけだから、まあ当時ね50年以上経ってるのに、まあそこで止まそこでいつもこう時計が逆回りして戻っちゃうっていうのがなんか残念でしょうがないなっていう。でせっかくまあソウル韓国に関してだと、ワールドカップ別に俺全然サッカーとかでも興味ないけど、そういうところでより友好的な関係になっていこうっていう 時期であるのね、そこに戻ってしまうのはどうなんだろうなっていうのを思ってまして、
まあ、それをまあ即効性のある、まあ、歌だとまたちょっと違うんだけども、ポエトリー詩で、分かりやすく、いつもはこう分からないね東の詩はって言われて、うーんそうかなとかこう頭を自分でも抱えたりするんですが、向こうでは分かりやすい言葉でシンプルに、やりに行こうと、まあ、それで思い立ってですね、実は5月の連休明けにですね、チケット取ろうと思ったんですが、まずチケットが取れなかった、プラス現地情報が入ってきたところによると反日感情がねまだ強いっていうので、やっぱりちょっとね、ライブハウスとかでやるわけではない、守られたところでやるわけではないから、路上で不特定多数のところでやるわけだから、 もしデモ行進の団体が路上でやってる時に押し寄せてきたらどうするなんてちょっとですね思いまして、まあそれとチケットが取れないっていうね、その二面性からちょっと一回延期にしまして、それでまあ 先週の6月の9日から3泊4日で行ってきましたけれどもね。で、今週はね、だからその時の、まあ、話、感じた話などを入れながら、その韓国の、まあ、ロック、ヒップホップ、そして、まあ、いわゆるこう昔日本にあったような渋谷系のようなですね、サウンドを取り入れたアーティストなんかを紹介しながら1時間お送りしようと思いますので、まあ、もしこれから韓国に、またまあ本当近いからね、沖縄に、東京から沖縄に行くよりも近いですから、本当に海外に行ってきた感じがしなくて、体もすごい軽くて時差ボケもなくていいんですが、まあそんな人のちょっと役に例えばリアル情報というところでですね、今週はお届けしようかと思います。まずですね、その韓国ミュージックシーンのですね、まあ、何枚かの CD の中から紹介していきましょうね。で、まあ、こう曲かけつつ喋れつつっていう、まあ、昔エブリバディノーズでよくやってたパターンのだらっといくんですが、まあ、どっかでギュッと絞って情報とか話を聞いてくれればいいと思います。これはまずですね、2001インディーパワーという、まあ、これはねロック系だね、ロック系のオムニバス、まあ、この辺の今日紹介するような CD は多分その日本で手に入らないかっていうとそれは違うと思うんですよね。まあ、でも買うかっつったらどうかなっていう感じなんでね。でまずこれがですね、クラッシュっていうこれバンドね、 CRASH ですよ。これ男5人組、でこれがまあ聞いてもらって分かるようにちょっともう、ハードコアと、まあ、ちょっとデジタルロックみたいなのがちょっと混ざってるような感じだよね。うん、でね、まあ、事前に行った情報と、まあ、向こう実際に行った情報とですね、やっぱり韓国は、まあ、昔からパンク的な匂いよりかはなんかハードロックサウンドみたいなのが根強く、ベースラインにあって、で、まあ、それと、まあ、音楽シーンの中でこう主流を成しているのは、まあ、俺とスピードとかああいうようなものの流れの中にあるね、ダンスユニット、うん、マックスみたいなのもあったかな、まあ、そんなのがありましてですね、まあ、全然俺の方が韓国音楽シーンについて詳しいよという人もいると思いますが、私は全く誰が有名だったか分かりません。
まあそんな中でお送りするっていうのは、まあ、ほとんど初心者向けって感じで、届けると思いますか。でもねこの CD はね、全部で12曲入ってるわけだけど、このインディーパワータイトルとかがですね、日本みたいに日本語表記と英語表記とに分かれてない。でアーティスト名さえもですねハングル語で書いてあります。ですから、アーティスト名が英語で書いてあるやつだけを選んだような気がしますよ。まあそんな中、じゃあちょっとこれはねこう一発目でハードな気分な感じなんで曲名は分かりませんが、クラッシュを聴いてもらいましょう。さあ続いてはですね、これはなんかみんな聞いたことあるでしょ。 X マンクラブっていう、まあ、グループなんですけど、これはもろですね、あの J ガイルズバンドのセンターフィールドの、これカバーになるのか分かんない、カバーなんだろうね。最初カバーのようなカバーじゃないようなハングルでのカバー、まあこれは別に、まあどうでもいいんで、これは聞き流して BGM って感じにします。それで、ソウルまずですね行くときから大変でした。まあ、一緒にですね、いつも演奏を一緒にやってくれてるフライトオブイディアの、ギターの松本千佳ちゃんと、あとベースの助川さんとね、行ったわけですけども、朝9時の飛行機だったんですよ。で朝9時成田っていうのは相当もう始発に近い便なんですよね。で、まあ、海外の場合は、まあ、羽田とかの場合だと、まあ、20分前ギリギリに搭乗チェックインすれば OK なんだけども、やっぱ2時間前必要ね。ですから、新宿に朝5時半で、待ち合わせをして、じゃあ車で俺の車で行こうということで待ち合わせしたんですよ。そしたらですね、まあ、あとカメラマンの久保くんっていうね、エブリバディドーズ学院に手伝ってくれてますが、彼も、まあ、ちゃんと時間通りに、来た。そしたらベースの助川さんって子がね5時半に電話かかってきて、待ってる場所が分かんないのかなとか思ったらですね、彼女はね、小金井の方に住んでて今家出ます、これはちょっとやばい雲行きだななんてなってきて、まあ、とりあえず我々は一路成田に先に向かったわけですよ。ね、ギリギリ成田エクスプレスに乗れれば大丈夫だろうと i モードのですね乗り換え案内をですね車で、検索して見ながら、これに乗れれば間に合うだろうっていうのを予測してたんですね。まあそれはそれでもう、まあ電車に乗れればその方が早いからいいやと思って、まあ一つ
トラブル回避なんて思ってて、まあちょっとね、朝方のこう、なんていうの、レインボーブリッジなんか渡って、気持ちいいなーなんつって、気持ちをテンション盛り上げてですね、行ったわけですよ。まあそしたらね、まず空港に着きました。そしたら、今度はギターの松本千佳が、古いパスポートを持ってきた。ね。まあ、最近この今回の一緒に旅に行くためにですね、パスポートを更新してもらったんですけど、そしたらパスポートがね古かったっていう、そんな前代未聞のですね、でも俺は旅行添乗員でも何でもないんですけども、すごい体験をしてしまいまして、まあその時点でもうね、2時間前になってたんですよね、ちょうど着いた時で。まあそれでもう彼女はもう飛行機乗れないだろう、でもなんとかして一緒にソウルに入らなければなっていうところでですね、空港カウンター業務のお姉ちゃんにですね、いろいろ相談しました。そしたら割とですね、事務的かと思ったら割と親身に答えてくれて、まあ、ただしその最初乗る予定だったね、エアラインのチケットは全部こう無効になってお金も戻ってこないんですけども、まあ、そんなところから、スタートして3分前にベースのスケハさんが到着したっていう、まあ、それが行くまでの大トラブルだったわけですよ。それでそんな風に喋っていましたら次の曲が変わりましたね。1,2,5、これは何曲目ですか1,2,3,4,5、これはねブルドックマンションブルドックマンション、これねなんかちょっと昔のなんていうのオリジナルラブを軽くしたような感じの音だったりしますね。しかしサビのところですごいすごいサビがきますからね、これなかなか今日本人でもこんなサビ歌わないだろうっていうね感じになるような気もする曲だったような気がします。全部覚えてません。さてじゃあちょっとその爽やかな感じ聞いてみます。ブルドックマンション。차라리 혼자도 좋겠네
さあ続いてはですね、韓国の曲かけまくってますが、ソウルテイクっていうバンドですね。これはね、なんかね、あのボーカルの女の子、写真見ると結構なんかこう川本誠が不良になった感じのルックスと、後ろはねフェイクファーを着てるですね、金髪で、これはなんて例えたらいいのかな、まあちょっとどいろんな飲み屋とかによくいそうな人がサングラスかけてる、そしてまあ長髪のギター青年、そして、あんま印象残ないような青年の4人組バンドですね。これはボーカルがですね、なぜかこう元バービーボーイズだったの京子さんのソロになってからのこうあの拳のうーんっていう入り方に近いなと思って、どうですか、この辺ね、この辺今力抜いてるとこね、この辺ですよと思ってかけてます。さて、韓国話をなんか進めないと全然いかないんだ、それでついてですね、向こうでゲリラ的に、ポエトリーと、こうバンドの演奏をですねライブをやってきたわけですけども、1日目はですね、4カ所でやってきました。でまずテハンノっていう、日本の、こうバンドとかもその近くのライブハウスでよくやったりしてるみたいな場所でですね、僕なんかが行った前の週もなんかスピッツが来て結構人気だったよなんていう、割と日本に対してこう気持ちがまた前向きになってきたような感じの時だったみたいなんですけどね。でそこの公演でですね、やってみました。それはですね、日曜日の昼間の1時ぐらいですかやったんですけども、それは全然ダメでした。ちょっと日本よりもねこう暑いんですよ。で今韓国は半年くらいちゃんと水が降ってなくて、雨が降ってなくて、水不足で今年の米はねえんじゃないかっていうぐらい大騒ぎ実はなってて、そんな状況ですから、カンカンの日照りでこうやりながら汗かいてましたね。でもちょっとこうウォーミングアップって感じで、日本でやってるような人、韓国に行ってからの思ったそのメッセージをこう混ぜて、曲としては5曲やったわけですよ。それ全然ダメだった。じゃあここでね、時間を置いて、結構人が集まる公演なんですが、演劇とかねこう割と文化の匂いがする、原宿っていう感じもするんですが、もうちょっと小さい感じなんですけどね、そこでやりすぎてもしょうがないっていうんで、いろんな場所でゲリラ的にどんどん移動していこうということで、2カ所目はですねなぜか地下鉄の、京福宮駅っていうところがあって、そこがなんかこうロケーション的にいい場所だったんでそこでやりました。でね、それはちゃんとね許可とかもともと取ってないんですけど、その駅長さんにね頼みに行ったら、なんかね、どういう目的か書いて、日本の連絡先とか書いてくれればいいよっていうことでですね、あっさり OK になってですね、人もあそこはあんまりこういなかったんですけども、全然こうやれちゃいましたね。でなんかその駅長さんもどのことやるんだろうと2曲ぐらい見守ってたんですけども、全然わからん帰るぐらいの感じでですね、どっか行っちゃいましてですね、そこでやりましたけどもね、といううちに、曲が矢継ぎ早に、まだ終わってない、ちゃんと CD 聴いてないってことですね俺もね。はい、それでその次はですね、これはすごいです変わっちゃったよ、これスピッツみたいな曲ですね、まさしくね。これがですね、ちゃんとみんなに紹介したいんだわ。だけどね、ハングルでバンド名書いてあるからわかんねえ。ね。とりあえず。でもね、思ったんですけど、もう話があっちかっち、あっちこっち飛んでますけど、韓国のハングル語ってちゃんと今までちゃんと耳にしたことはなかったんですけども、街で歩いてる人、もちろんルックスは似てますよね、同じアジア人で。で、通りすがりに誰かのこう話し声が入ってくる。だけど音だけ聞くと、あれ日本語喋ってるって言ってよく聞くとハングル語だったっていうのが結構多くて、この曲なんかもそれに近いんじゃないのかなっていう ね。あ、この曲でした。ベタベタなサビきますよ。Oh,
かりましたか。これはこれだけあのサビだけ聞くと日本のなんかこうありがちなね、原宿ルイードあたりでこう月一ラブやってそうなバンドの音っぽかったですね。さあそこで、こうすごいところでやってきたんです。その後はね、3カ所目はですね、慶福宮っていうまあ昔の李王朝時代にですね、こうなんていうのかな、王朝というかこうね、あったところでですね、まあ広いとにかくで、そこでまあ、昔のその韓国風の門がありますよね。そこがこう真ん中空いてて、そこからこう抜けていくとこう大きいソウル市街のですね、道路が見えてみたいな、そういうロケーションでね、そこはね歴史的にもその1900年代、1900何年だ11年ぐらいか、日本がね、韓国朝鮮を支配してた時に朝鮮総督府というまあこうね、日本のなんていうのかな、朝鮮総督府って、まあ、歴史で習ってるでしょ、うまく説明できない俺もあれなんですけど、まあその支部があったわけよ。そこで昔はまあ、そこがこう総本部になってたわけですね。でそれを取り壊された後の場所だから、こう日本語でやるなんてもってのほうがなとこだと思うんですよね。でそこもやってみました。でそこはねさすがに観光客も多くてなんかあるかなと思ったらですね、軍人さん、軍服を着てない軍人さんがですね、クレームを入れてきたんですけども、まあそれもでもですね、上司に確認をトランシーバーでしてる間に3曲ぐらいやってやり逃げって感じでですね、そこも終わりました。でその後に結構もうそれでねバタバタ、タクシーが初乗り130円で、乗りまくって移動してたんですけども、やっぱり移動してやってっていうのは疲れまして、で最後は、ソウルタワーというですね、いわゆる、まあ、東京タワーみたいなとこですね、山の上にあるところまで行って、小さいアンプスピーカーとかを持ってやったわけですが、さあそんなような話をしてて、最後はこれはねセイントっていうバンドでございますね。ヒップホップかね。まあ大体もうなんか感じつかめてきました、このバックにこうハングル語があるっていうのをですね、セイント。でも見た目はねヒップホップっぽくなくてですね、なんかどっかの、大学の工学部のサークルバンドみたいな、趣でございますか。ちょっとセイント聞いてみましょうか。すいません、もうインディーポップパーティー CD はあの喋ってる間に通り過ぎしたみたいで、次はですね2001大韓民国ってヒップホップのに移ってました。やっぱりそうだよな、変わってたよなと思ったら、これはねダヨネみたいですね、女の子のボーカルが入ってますから当たり前でございますね。はい、これはダカズフィーチャリングサイド B ってやつですか。もう分かりません、区別がつきませんね。この音だけ聞くと日本語っぽいよね、ダヨネだし。まあ、あとは韓国はやっぱそのヒップホップがメインストリームだけども、ポエトリーとかそういうカルチャーはないみたいですよね。さてどこまで話したか、聞いてる人もどこまでついてきてくれてるか分かりませんが、まあとにかくですね、ソウルタラマでやった、でも1日目でやった感じはですね、人はある程度こう音を出して喋って、スポークワードやってるから、まあ、目に留まってくれるんですけれども、でトラブルもなくこうなんかこう文句言われることもなかった。しかし、肝心の言葉っていうのがやっぱもうちょっと日本語理解してる部分があるかなと思ったら全然なかったんですよね。若い人中心のとこだったっていうところもあるんですが、そういうところを考えまして、1日目は反省しまして、全く行く前はですねハングル語勉強しないで、しかも知ってた言葉がアニョハセヨこんにちはとアガシー女、これだけだったんですね。それを反省しまして、ちゃんと、ハングルに詩を直しまして、日本の新しい教科書は間違ってる、それは認める、だから前向きに行こうよ、新しくまた友達になろうよっていうのを、あーなんて感動的って自分で言うのも恥ずかしいんですが、それをハングル直して、2日目臨んだわけですね。で2日目はですね、まあそんなに何箇所も回れないので、女の子のメンバーはエステに行ったりとかですね、それぞれ韓国ライフを満喫したりしつつ、夜になって出動ですね。
夜になってまず出動したのはですね、あのソウル駅、丸の内、東京の丸の内の駅みたいなところを想像してもらえるといいんですけども、ああいう丸の内と上野の間ぐらいの感じですね。そこはだからこう一応韓国人のこう知り合いが結構サポートしてくれたんですけど、まあ2日目はいなくて、でその人が言うには、あそこは東さん危ないよって言われました。なぜかっていうと、そこはその上野駅同様ちょっと不良者がいるような雰囲気で、ちょっとね、もしかしたらなんかあるかなっていう雰囲気だったんですよね。でもそこもですね、やってる時危なかったですね。なんかね、フラフラした親父が話しかけてきて、たりですね、まあ、ご丁寧にですね、まあ、その模様を MD でマイクで撮ってたらですね、僕のね、ボーカルのモニターの前にちょうど落ちたら、位置が悪いんじゃないかつって、こう勝手にですね、気遣って直してくれたりとか、そんなような感じでですね、で、ハングルに直して、さっき言ったメッセージを言いました。そしたら、少しは伝わったような雰囲気があって、で、終わってからね、まあ一曲でそれはもうやり逃げで、そういう場所も場所だったんで、駅長さんにも止められたし、駅員か。そしたら終わった後にですね、日本語の感情問題があるんだから、こういうとこであるの気をつけろっていう風に、言われてたみたいです。で、みたいですっていうのは、俺はハングル語わかんないから、そのソウル駅に行く前にですね、韓国人の青年のイーさんっていう人にですね、逆ナンされまして、日本語勉強してますか、勉強してるんだったらばなんか一緒にお話ししませんかなんて言われる、おーちょうどいい、今日は誰も通訳がいないっていうところで、ライブやるんで一緒に行きませんかつって連れてっちゃって、そのイーさんがその現地のソウルの人のね、俺たちに対するこう、なんていうの、文句をですね聞いてたっていう。でね、最後まで追っかけてきた親父が一人いて、ガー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 言うわけですよ。で、何かと思ったら最後に名刺出した。ああ、なんか名刺出したんだ、なんかの団体の人かなと思ったら、焼肉屋の名刺で俺んとこ食いに来いっていう、そういうオチだったんですけどね、はい、まあそんなこともありましたがさあ、話の方はそろそろもう終わりにしなきゃいけないですが、なかなかと喋ってますが、とりあえずこれはですね、ブルーハーブみたいですね、これね、ブルーハーブみたいな、こうブルーハーブと DJ クラッシュがコラボレートした、曲みたいで、よくインストを聞くとですね、すっごいなんかポール・モリアみたいな感じですが、これはですね、DJ ウェレック、ジョシック、わかんないんだけどさ、大逆、わかんねえな、とりあえずまあ音を紹介するしかない、ハングル語で書いてあると私はわからない。
다바람은너와나요즘저하늘의여신이나당신을잊을수있을때까지만세상에눈이내리지않겨단한번제발단한번만길을준다면세상의시간을멈춰놓을가두리라하늘에서흘러넘넘을이어날수지요비에비가되어그녀에게뿌려지워단한번제발단한번만길을준다면세상의시간을멈춰놓을가두리라하늘에서흘러넘넘을이어날수지요비에비가되어그녀에게뿌려지워단한번제발단한번만길을준다면세상의시간을멈춰놓을가두리라하늘에서흘러넘넘을이어날수지요비에비가되어그녀에게뿌려지워さて本当いい加減な DJ だなっていう、まあこういう人もいるんだなっていうのをね、これでもいいんだなっていうことでですね、曲紹介してから、まあ自分で探せっていう感じだなもしいいと思ったら、今日紹介したのはね、インディーポップインディーパワーっていう赤いジャケットの韓国の、まあ、ロックの、これはロックレコードとかで出てるから、まあ探しやすいでしょ。そして2001年大韓民国、これはまあ日本にも入ってきてんじゃない、ヒップホップのね。まあそんなところをかけてみましたよ。で、まあどこまで話したかというとですね、韓国行ってポエジーライブをやった、そして1日目なかなかうまくいなかった、2日目、ちょっとハングル語を直してやってみた、ソウル駅の周辺でやった、スリリングだった、そこまででしたね。で最後はですね、まあなんかその辺でちょっと実感がこうつかめてきて、最後は、渋谷のね、あのクワトロパルコにも入ってます、トンデモン市場っていう、皆さん東大門市場って読めますが、まあ、女の子のファッションをあそこやってますけども、そういうですねショッピングセンターがあるんですよ。ですごい、そこはもう朝の夜の11時ぐらいから開いて朝の5時まで開いてるっていう一大クレイジータウンですね。そこでの前でやったらどうだろうっていうことで、最後ですねそこ夜中の1時半とかそのぐらいの時間帯にやりましたね。まあ人は見るんですけど、やっぱ若い人は、まあ、結論から言うと日本に対して別に、日本人が韓国に対して思ってるのと同じように、まあなんか何らそういうなんか昔の過去のわだかまり感情は何もない、逆に興味があるっていう風にが分かったね。だけどやっぱりこうある年齢以上の人、そのボーダーラインがどの辺か分かんないんだけども、人たちはやっぱりこうビビッドに反応するところがある。ただやっぱり伝え聞くほどのものではないんじゃないか、都市部に関しては。まあちょっと韓国の地方に行くとまた違うと思うんですけども、まあそして結論としてはですね、いつもそういう問題が起こってるね、昔のことをやった、謝れ、謝んねえだろこの野郎、金を起こせみたいな話があるじゃないですかね。あれに関してはやっぱり一部の知識層および政府の、だけの問題じゃないのかなっていうのが、まあ、僕がさらーっと表面上 3,4 日いた感じで実際言葉を発してきたところからする結論かなというのが分かりました。ただその日本でもストリートので詩を読んでっていうパフォーマンスをしたことはなかったんですが、全く知らない人種の人のところの前で、不特定多数の人の前でやってみて、別に緊張はしなかったんですけども、なんとなく、あ、分からない人にはどういうふうにしてら伝えればちょっと届くようになるのかなっていうのは、こういうものなのかなっていうのをなんとなくやってて、ちょっと糸が細いですね、耳にピアスの穴を開けてそこから糸が出てきて、目がヒャーっていうような、そういう細い糸が出てきたような、そんな感じ。それを確かめるために、まあ日本でもまあこうストレートでやってみてもいいのかなと。今まではちょっと恥ずかしいし意味ないじゃんと思ったんだけど、やっぱりそのポエトリーをまあこれからまあもっと自分を含めて一般的なものにしていきたい、私としましてはですね、ある種日本のバンドとかがこう歩んできたような成功法というか、そういう部分にもトライしていった方がちょっとはプラスになるのかななんていうのが、まあ行ってきてのこうなんていうかな、得たものということでしょうか。さてそんなことばっかりやってて、俺はまあ仕事としてのライターはこれでいいのかっていう感じで、そういうことばっかりやってるとなかなかね、仕事が良くないよね、頑張れと自分で自己励ましでございますよ。ただ今回はですね、まあそのある種一緒に映像を撮ってくれた久保くんっていうのがね、もうドキュメントで、こう
一つ作品にしてありますので、それをもって、これからですねニュース2、3とかに俺が一人で売り込みに行くけど、どうなんだろう、頭おかしい人って思われちゃうのかな、ね。まあ、どこかでもしそういう映像を見たら、あの時喋ってたやつの言ってたのこれ、へえ、全然言ってることと違うじゃんとか、そういう感想でも何でもいいんでね、まあ気にしてみてくださいよ。まあ以上がですね、今日はすごいなんかテンション高く一人でこんなに喋ったことは久しぶりでございますね。韓国行ってきた旅行記をですねラジオで音と一緒に、伝えさせていただきました。リアルな情報だったでしょうか。まあ欲しい情報は自分の足で探して手にしろ、それが今日僕からのメッセージです。当たり前だよね。じゃあですね、1曲ちゃんとこれはもうおすすめ、日本でもちゃんとやったら売れるし聴けるよっていうのを紹介します。曲名は分かりませんよ、ハングルですから。ルシッドフォールという、これバンドですかね。ジャケットがね、なんかこうこじゃれててセンスがよ、いいんでございますよ。まあいわゆるこう、まあ日本で90年代にあった渋谷系的な解釈で向こうが捉えてるんでしょうかね。なかなか音もいいし歌もなんとなくいいし、これはね、おすすめでございます。これはぜひ皆さん買って、これもおすすめなので自分で探せっていうよりかこれは探してみてねっていう方でございます。ルシッドボールフォールね、曲名はこれはね分かんない、ハングル分かりません、すいません。ルシッドフォールでございます。始まってチャージオンハンスのスモール、
この後ね、韓国特集ばっかりじゃあれなんで、たまにはちゃんと曲を聴かせようかと思ったらですね、ちょうどこの井上陽水さんのユナイテッドカバーっていうアルバムね、嵐を呼ぶ男っていうの入ってて、これ面白いからかけようと思ったらですね、嵐を呼ぶ男が来ちゃったんだよねえ、もしもし、もしもし、もし、マイク入ってます？あ、入ってないよ、入ってます？だ、誰だ？なんで？あ、入ってる。あ、入ってます。あ、来たよ。コーヒー屋のひーこと、平沢くん。こんにちは。東さん、応援してます。いろんな意味で頑張ってください。ね、いろいろ。まあ、久しぶりなんで、ちょっとまあ。久しぶりですよね。ね、うん、今日は何で来たかっていうとね、彼はまあ、あるレーベルで仕事をしてるんだけど。実は。今度、ルーツマヌーバっていう人をね、UK の。ね、なんか怖いラッパーらしいんですけど、ラッパーですね、彼が、彼がね、来週来日して、まあ、リリースするの8月ぐらいなんですけど、それどうですかって俺最初は知らなかったんだけど、おお、これは合わなきゃいかない、多分東さんと同じポエトリーの、ねね、あれなんで、うん、最重要人物らしいんですよ、ね、僕は何のこと言ってるのか全然分かんないんですけどね聞いて、まあそんなのをですね、持ってきてくれましたが、最近はすごいね、さっき、なんか漫画でコーヒーやって俺がコーヒーまで俺はつけたんだけど、ね、コーヒー嫌になって、そうです、なんか活動勢力拡大してて、まあ、ライブイベントも2回ぐらいやっちゃってて、そうなんですよ、ね、そうなんですよ、で、なんていうの、あのやっかみも受けてて批判も受けてる、素晴らしいね、そうなんですよ、人気もあるし ね、 ね、最近もメディアミックスにもね、そうですね、なんかある漫画の主人公着てる T シャツにコーヒー屋の、ね、ロゴと、そうなんですよ、ね、絵が入った、最近犬神すくねさんっていう、もうすごい一部ではすごい有名で、うん、大人気の漫画家がいるんですけど、うん、まあ、その人と知り合って、うん、泣いて頼んで、うん、頼むからコーヒー屋を、うん、俺たちを書いてくれと言ったら、うんうん、嫌ですとはっきり言われる、それは嫌だよなでもね、だってほら、それもうだって、スピリッツとかで君たちみたいな漫画やってるもん、そうっすよね、ファミレスで3人組、そうそうそう、ファミレスでダメってずっとファミレスから出れないってやつ、そうですよね、20世紀少年も面白くもなんともありませんしね、はい、まあ、伊藤さんは面白いみたいなんですけど、そうですね、まあ、余計なことは言うのやめましょうね、いやいや、いいんですけど、まあ、それじゃあ、まあ、一曲、これはですね、僕は、まあ、同じクッキーシンって雑誌で平沢君も一緒に書いてるんですが、東さんは連載して連載がですね、次回で終わるということになりましてね、それを記念してトリビュート2秀次伊藤ねえ、フーのカバー集、あ、これが背徳者ですか、もしかして、あ、違います違います、背徳者じゃないです、フーのカバー集からですね、はい、セレフォニックスとフーが一緒にやってですね、サブスチュート、これを聞きましょう、どうでもいいや、はい、聞いてみて、
さあ、あっという間に駆け抜けてきました今夜のエブリバディノーズ、楽しめたでしょうか。まあゲストの話の時もいいんですか、俺あとまあ YouTube で一人でこうやって喋るのもたまには付き合ってくださいよという感じですが、まだ平沢くんはおまでいるのかな、君。あ、います、うん、これから東さんのクッキーシーンの今までの思い出の数々を喋ってくれるってことなんで、いやいや語り尽くせないよこのエンディングの5分ぐらいのとこだと大丈夫じゃないですか、まあ、じゃあ次号ってことで、とりあえずまあそれ締めにしますけど、まあ、とりあえずクッキーシーンっていう雑誌で2年ちょいかな、無理やり強引にですね、ページを獲得して、まあ、この番組に誰がゲスト来たとか、そういうのから始まって、まあ、いろいろ手を変え品を変えですね、毎回違う作りにしてたんですよ。にもかかわらず、人さんは、もうさラジオと連動してないからさまあなんか、まあ、別にそろそろね俺もモラトリアム卒業しなきゃいけないので、クッキーシーン学園は自主退学します。以上。なんかあとは僕面白いこと言った方がよかったんですか今。そう、面白かったねちょっと呼吸が合わないねまああとは指名を待てって感じかな。そうっすか。ちなみにあの彼は誰なんですか、もうそこにいる分かんねえだろそれか、いや田中さんともう一人。ああ、二階堂くんね。あ、彼がそうなんですか。何か、いや誰かなと。あ、そうそうそう、二階堂くん、分かんねえよ。エブリバディノーズ学院の、生徒ページを作ってる。あ、そういう人なんですね。重要人物だよ。そうだったんですか。名誉と権力には弱いけど。どういうことなんですか、それは。名誉と権力と金には弱いけどね。東さんと同じことですか。そうです。そうですか。そうですか東さん、ほんといい人ですよ。いや、今度これからじゃあコーヒー屋のイベントは どうなるんだね。いや、特に決まってないです。なんとか、まあでもコーヒー屋も今度あの CD の監修とかもやるんで。ほんとに。ほんとです。すごいじゃん。他にはならないんですけどね、ほとんど。おー、まあでも自分の好きなことがね、実現。そうなんですよ。できるからいいね。これはまだちょっと、まだちゃんと企画が通ってないんで。アイドルものとか。いや、違います。まあ、また内緒で。あ、分かった、加藤和彦な。いや、近いです。なるほど、そうか。でもなんかいいよね、この番組から火がついたみたいな感じでね、初めてスターが出れるよ。なんかもう早くやめてくれっていう顔してるんですけど田中さんが。そうですか。そうやってすぐスタッフの名前出すと深夜放送のノリみたいな、ね、いや、いいんですよ。もうこの番組はもうスポンサーがつかないからもうほんと開放区なんで。あ、そうそう、スポンサーつきようがないよね、毎回こんな違ったことはおかしいことやってんだからさっていうことらしいです。そろそろやめてくれっていうのが来ました。珍しいトークばっか来た。それじゃあ来週は、ヒートウェーブを活動停止させた山口博さんをゲストに迎えする予定です。お相手は東雄一でした。来週もトークハードで、バイバイ。